ファンの皆様、大変長らくお待たせいたしました。レースコース内におきまして、先ほど7レースでプロ初勝利、デビュー初勝利を挙げました三木晴人選手の追認祭をこれより行います。ボートレース平和島本シリーズはルーキーシリーズ第6戦シリーズ初日戦の試合でした。後半の1つ目、7レースの予選競争を見事勝利を挙げたのは徳島の三木晴人選手、これがデビュー初勝利でした。2022年5月ナルトデビューの130期生徳島支部の三木晴人選手、今日の前半カードでは6着と呼ばれましたが、この7レースでは11マーク角からの仕掛け、スタートタイミングはコンマ1号1号艇森山選手のトップ争い、2周1マークレースでの勝利でした。これがデビューから通算268走目での1着となりました。さあ、それではこれより新人祭を行いますので、ファンの皆様どうぞ拍手ご声援などよろしくお願いいたします。それでは三木晴人選手の新人祭です。よろしくお願いします。ありがとうございます。今日はちょっと寒いですけれども、水の中へ投げ込まれました。嬉しい水準祭となりました。三木晴人選手、ファンの皆様お集めいただき拍手ご声援など本当にありがとうございます。130期の三木晴人選手、これがデビューから268走目での嬉しい1着となりました。初勝利となったレースは見事な勝利ということになりました。ファンの皆様、明日以降の三木選手の活躍にもどうぞご期待ください。レースコース内では見事プロ初勝利を挙げました三木晴人選手の追認祭が行われました。ファンの皆様の声援に手を振って応えている三木晴人選手、明日以降の活躍にもぜひ期待したいと思います。見事な勝利ということになりました。初勝利、三木晴人選手の追認祭が行われました。じゃあ、それでは先ほどの第7レース、はい、見事初勝利初水準祭を挙げました三木選手への目録の贈呈式を行います。贈呈は府中市ボートレース事業局の茂木さんより行います。はい、お願いします。はい、初勝利おめでとうございます。はい、ありがとうございます。これからも頑張ってください。はい、ありがとうございます。おめでとうございます。一言お願いします。率直に嬉しいです。ありがとうございます。おめでとうございます。